海と日本。日本財団が進める海と日本プロジェクト。この番組ではプロジェクトに賛同し、海を未来へ引き継ぐため、今年度も海の魅力を発信していきます。青い海に豊かな黒潮が流れ込む日南海岸国定公園。中でも大島周辺の海の中は100種類以上のサンゴが生息しています。しかし近年はサンゴが死滅する原因不明の感染症が発生。またサンゴを食べるオニヒトデの被害もあって、その危機が心配されています。そんな中、日南海岸の大島の海を訪れたのは、イタリア・ミラノにある理国家大学のフランチャスカ・ベンゾーニ教授。サンゴの分類を専門とする世界的権威の研究者で、今回琉球大学の招待を受け、日本のサンゴの調査のため来日しました。I am very curious and very excited to be here. It's the first trip I do in Japan.イタリアの大学のサンゴ研究家が初めて宮崎の海に潜ります。果たしてどのように映るのでしょうか。行ってきます。サンゴの生息地としては世界的にもかなり北に位置する日南海岸の海。調査の結果、大島周辺の海には太平洋の熱帯のサンゴとこの地域特有のサンゴが共生していることが分かりました。 Really special. Really, really special. Interesting species and species that have been described from this region. I definitely hope that all the possible efforts will be done to preserve this because it's part of the natural heritage of the country. And also internationally, it's really unique, as I said.ここにしかいないものがいたりとかっていうのが僕らも知らないし、まあ、南でもないし北でもないしっていう海の世界がここにあるっていうのだけでも今回特にまた勉強させていただきました。大島周辺の海では行政や大学、それに地元ダイバーが連携して子どもたちを対象にしたサンゴの学習会が開催されています。海の中の豊かな姿を次の世代の子どもたちに知ってもらう取り組みは、この海を守ることにつながっていくことでしょう。海と日本。